こちらキャタライザーと中間パイプです。こちらリアピース部分です。ピカピカでかなり綺麗です。純正にはないバルブ機構がついてます。こちら中に入っている付属品ですが、取扱説明書、あとはモジュールの本体、これにはアース線だったり電源線、あとはマフラーのフラップを駆動するアクチュエーターが2つ、これは右と左とでそれぞれ1個ずつついてきたり、こちらはエンジンからのバキュームを、負圧ですね、をホースでマフラーに接続するので、そちらも中身に含まれています。あとはリモコンですね。はい、こちら下回りになります。こっちが、フロント側でずっと後ろまで行ってます。で、この SL はここに触媒がついてますが、その後ろずっと太鼓があまりございません。結構純正でもいい音がします。ここに小さい太鼓がありますが、そこと、あとリアの出口の大きい太鼓ですね、これだけですね。こちらを交換していきます。はい、ここでマフラー取り外すのに障害になりそうなカバーだったり、カッター部分を取り外しました。で、ここのブレスバーもこのリアピースを切って抜く際にちょっと邪魔になるので、ボルトを1本抜いてフリーにしておきます。あとはこの時点でこういったラスペネのような潤滑剤をこの取り外すボルトのとこに拭いとくと外しやすいです。はい、フロントパイプを外していきます。その前に、各センサー、O2 センサーなどがついてますので、そちらの方をフリーにした状態にしておいて、後ほどカプリストの方に移植します。で、フランジのところのボルトと、あとはステンの部分を取れば中間、そしてフロントパイプが外れます。はい、パイプが完全に取れました。この状態でカプリストをつけていきたいと思うとこなんですが、その前にこちらバキュームホースの設置の方をしていきます。これはエンジンルームの、負圧が出ているホースから分岐させて、後ろのリアピースの太鼓のところ、ここにつくように、左右とも配管をしていきます。はい、こちらエンジンルームです。ここに中央にカバーが通常ついてますが、今外してあります。で、中央あたりからエンジンの負圧を分岐させとって、そこからずーっと、この下から引っ張ってきたホースの方と接続します。それでマフラーの開閉ができるようになります。こちら外れた純正フロントパイプです。これ触媒の部分ですね。で、センサーは移植します。これ純正パイプ形状見てください。かなり潰れてます。半分ぐらいになっちゃってますかね。これがカプリストになると深淵になって、排気効率も上がっていい音、そしてパワーアップにつながると思います。じゃあ、ハンガーの部分何度も移植します。はい、で、今配管を後ろまで回してきました。この先がリアタイプのここに刺さるんで、このバルブのアクチュエーター部分が負圧によって開閉されます。で、その負圧をコントロールするユニットからの電源が来ていて、ちょっと見えないですが、
ソレノイドが左右に1個ずつついてます。もうソレノイドでオンオフをすることによりフラップが開閉します。はい、こんな感じで、配線が終わりました。モジュールの方が、電源が入ってピカピカと光っています。はい、マフラーがつきました。なんと後ろまでずーっとストレートになります。どんな音がするんでしょうか。ちょっとかけてみましょう。はい、今回はカプリスと、マフラーのお取り付けをさせていただきました R231SL63 です。でこちらの車スポーツキャタライザーの交換もしてます。リアピースだけの設定もございますので、車種によっては P マーク適合品ということで車検対応品もありますので、そちらもご検討ください。